そうかもしれない。なんでさ、なんでこの関係性っていうかさ、知らん人にとってはこの関係性どうなったのかね。別によくある。よくないやろ。な関係性なんて。特別に思おうとしすぎ、いろんなことも。そうでもないから。そうか。っていうところに立った方が、現実とうまく、もう少しっていうことが見えてくるかもしれない。また冷静にそういうふうして言うのか。なるほどな。そうか。そこは思う。結構原因はそこにあるような気がして、最近だからね、結構ツッコミが鋭いような、何か念をしてくるようなツッコミするね。現実に立ってってどういうこと？だから相談とかしないっていうのもそこに原因があるね。相談って何？だからそれは私みたいなものは私しかいないって思ってるからでしょ。相当関係してると思う。意外とあれやね、狭いね、だから相談するところ全然知らないね、だから。そういう意味では。なんだろう。何を相談するのかなって。ピンとこない。だからそれを相談するところがあるかどうかを人に相談するっていうこともしてない。結構できるような気がする。あやさんのネットワーク、そうじゃない人に比べると、数倍そういうネットワークには恵まれてるはず。パレードの実行委員やってんのに。実行委員は別にそんな関係ない。いや関係あるよ。知ってるわけじゃん。自助団体がいっぱいあるっていうのを知ってるわけだから、それを知らずに生きてる人たちっていうのも実際いるわけだから、姿勢で。自助団体って言われてもね。それはどうかな。どうかなっていうか、なんかちょっとこういう人なんやけど、それはって思って、まあでも見てると関わってることによっての、ちょっとなんでもそうだと思うけど、それをやることによるいい面も出てくれば、ちょっと問題点も出てくる。関わって生地活動家っぽいことに入ってしまっているから、そこが、ちょっと問題になってきている部分も、まあ、映画撮りながらも感じてたし、今の話出てるけど、それが活動家的な発想を持たずに、もう少しストレートに考えてたら、違うこともあるかもしれない。難しいこと言うわ。難しかった今。難しくない？なんか今さんがなんかあれやな、もうなんか繰り返しが何でできるらしいよね。いやいや、なんかようわからない。そういうようなこと自分もなんかたまに打ったりしてるやん。そうしてくるわけ。なのに、なのに、なんかもうめっちゃ直球が来ちゃうと、なんか避けちゃう。あ、そうか。なんか自分の気持ちでもちょっとそういうのきっとあると思うんやけど。あまりにも直球が来ちゃう。そうだね。あ、すまない、ありがとうございます。そうかな。ちょっとなんかいろんな人とつながってはるのに、その、ちょっと大変やね、聞いてよっていう人なんて、本当に周りに皆さんたくさんいると思うんだけど、そこに言えないっていうところです、すごいしんどくなったら違うかなとかと思ってね。言えないっていうか、誰に聞いてもらってないやろ。たくさんいる人なんて言えないよ。繋がってる、たくさんいるのに、まあ団体じゃなくても個人です。いや、繋がってる。自分で言うと、いろんな人と繋がってると思うね。いや、そんないろんな人繋がってないよ。いや、多分結構自分で積極的にあちこち行ってるし、なんかちょっと距離があるところでは積極的よね。自分の問題からちょっとずれてるところでは結構積極的なんだけど、自分の問題になるとちょこっとすごい、私は臆病なんですって映画にも出てきたところがやっぱり出てきちゃうのかな。なそんな自己分析やめて、私の分析するの。いやだからね、ある面ではすごい積極的よ。いや、なんかね、今全然自分の思ってる自分ではない部分を言われてるような気がして、だけど、
そのつながってる言われても確かに私を知ってる人はたくさんいてるんやろうけど、うん、私の話を聞いてくれる人いてんのかなってふと思った。そうなの、うん、それはどうして言ったけど聞いてくれなかった。いやいや、じゃなくて なんだろうこれ、まあ、なんだ感覚的に分かる人みたいな感じ、うん、まあ、例えばここなんかはすごくあの、ほとんど全部言ってんだけど、でも、うん、なんかね、うん、なんかつまり分かってもらえないかみたいな。いや、もらえないと思ってないねんけど、言ったらあかんやろ、やったらあかんやろだっていうか、これは違うやろ、この人にはこういうふうな話する。そう、自分の中で終始選択してしまう。あ、言ってるかもかね、もしかしたら、俺、確か私を知ってる人はたくさん増えました、映画のおかげで、うん、私の顔を知ってるとか、いろんなことこ行くたびに増えてきてるし、反対に相談される立場にはたくさんありました、うん、いろんなことね、相談される立場に、まあ、一番多いのは、あの夫婦仲悪いんですよけど、というような人の相談が一番多いねんけど、相談される立場にもなってますけど、かといって私のこと聞いてくれますとはならないな。なんでこれ自分のお金自分から発信したら私のこと聞いてません、発信してるけど向こうはいや、あなたのこと聞きませんよって言ってるのではないので、うん、まずは自分からこの人は私のこと聞いてくれんような、うん、この人はこの問題について言う人ではないやろなって言ってちょっと距離を置いてるっていう感じ。ああ、別にそれ意識したことないけど、そうだよね。言うてるよな、それって。だからそういう周りにとかいるし、クラさんに相談してきはるっていうことは、結構ね、いろいろね、こうあの、まあ、クラさん信頼して相談してきたはるにあるから、逆にその人らに相談するっていうこともできるけど、それはできない。弱ってんのよ、こんな相談できへんわ。あ、もちろんね、もちろんね、うん、その時はそうやかもしれないけど、うん、日常を見てね、そうやって関係性が作れてる人に自分もさ、ちょっと最近ちょっと仕事で困難やけど、あ、愚痴の相手はいてますよ。愚痴の相手はいてるけど、それは単に愚痴ってるだけで解決策は見出せないっていうのは見出せない。だから今の相談っていうのはさ、具体的にその例えばそのあの上川さんであるとか、僕だからその辞表を出すって言った3日前ぐらいか電話かけてきたよね、うん、でその話聞いてたんですよ、うん、で辞表を出すっていう話はでもその時は聞いてなかったんでびっくりしたんですけど、その会社で明らかにそのちょっと今、うん、自分が我慢できなくなりつつあるっていうのを、まあ、ちょっと声は明るいトーンですけど、うん、かけてくるっていうのはよっぽど深刻なんだろうなっていうことがあって、で実はだから僕その今週末大阪に来るっていうのを決めたのは辞表だろうなんだろうって書く前の日だからその電話があって明るい声でそういうことをかけてきたっていうのはよっぽどなんだろうって思って、これがちょっと来ないとって思ったこともあって、このそうなんですか、ですよ、お忙しいとこすいません、何を言ってるんですか。だからまあまあごめん、なんかね、分からんできた、ほんま分からんできた、うん、分からんできた。周りにだからいっぱいあの、ダンさんと一緒に考えようと思う人、お互い一緒にね、自分のことも一緒に考えて、あなたのこともっていう思ってる人がたくさんいるっていう、ね、うん、形が思うには、うん、まあ、っていう状態に慣れていった方がいいのか、慣れてないとか思う、うん、なんか難しいね、そう最初から言われてんだけど、自分を低くもしなって言うやん、なんかうちでね、絶対ね、あかん、これ何だか分からないけど、絶対自分は低くしてるね、自分で自分をなんか、うん、うん、それはある。うん、さっきと同じで、うん、絶対に、あ、相手の人は多分こういうの考えてるだろうなって勝手に言って、思ってしまって、だからで、なんか結構あるよね、うん、はい、そんなはずない自分が思っているのとはきっと違う捉え方を多分外の他の人はしてるんだろうなと思うの、うん、変なところでめっちゃ弱気に、うん、いや、ここ
正直怖いんですよね、だからね、怖い、うん、なんかね、それはもう誰しも同じですよね、うん、怖いです、なんか、まだいじめられるってどこかで、うん、いわゆるフラッシュバックに近い状態、うん、私のことは絶対誰も信用してないやみたいなものは、あの心の奥底に、あでここまで経路せなあかんねんな、うん、あるよ、ある、うん、ある、そう、ある現実、だからそれはいろいろあるんですよ、昔の子供の頃のいじめられ子だったっていうことも含めて、結婚に失敗したっていう事実も含めて、その時にどういう状況だったっていう、あ自信ないんですよ、要はだから根本的に自信ないから、から元気っていうか、こういうことを、でこの映画撮ったらもうこの人に振ったらもうしゃあないようになるやろうなと、自分でカミングアウトしたいねんけど自分ではできへんなと思った時に、正直振ろうと思ったんですよ、もう振って乗ったらもうそこから逃げないやろうなと、思ったんですよね。だから振ったんですよ、だから自信ないんですよ、ね、その自信がないのにもかかわらずこういうふうにして映画になってしまって、何らかの評価されていったりとか、私のことを見た人がどうのこうのって言っていってる、慣れてないのよ、慣れてないのよ、ね、うん、そう、なんか今日はなんかすごいことになってるな、俺なんかすごい腹減ってきた今。すごい体力使ってない今。なんかすごい、なんかすごい体力使ってないけど。なんか私なんかこれまでなんかよう分からへんかったとこあるけど、なんか今の話聞いてすごく分かったのは、これまで自分の過去のことをなんか文章書いてもらってるんやけど、過去のことをなんか書いてたよ。書いてますね。でなんかなんでこんなこと書くんやろうってずっと。不思議に思ってなった。今なんかすごいつながった。きっとそういうものを常に抱えてて、片や今の問題もありつつ、だからなんかね。そうだから決して私の男だった過去っていうか、まあ過去、今もやっぱり現在でもあるんやっていうのはすごく、分かった。だからその 40年間の歴史っていうのは絶対ここにあって、でそれを背負ってることは事実なんですよね、だからそこを要はだからまだ未成年なんですよ、私ね、未成年できて人生進めてる人なんてほぼいないと思う。分かった、もういいよ、笑ってしまう、ありがとうございます、なんか誰かここにやっぱり中間地点が誰かもう少し雨な人が